台風5号に関する情報をお伝えいたします。台風5号は現在本州の東の海上を北上中、この一部の雲が東北エリアなどにかかっている状況です。衛星画像で現在の台風の状況を見ていきます。本州の東に広がる大きな雲の塊、こちらが台風5号の雲という状況です。活発な雨雲が中心から北側に広がっていまして、その一部が東北などにかかってザーザーという雨を降らせているような状況です。今後はこういった台風の雲ですけれども北へ拡大していきまして、北海道などにも雨を降らせるようになってくると見ております。東北や関東エリアにかかる雲は台風の本体の雲とはならない見通しですけれども、北海道はこういった活発な雨雲、特に道東の太平洋側を中心にかかってくる可能性がありますので要注意となります。台風の現在の位置確認していきます。台風5号は8日15時現在、千葉県銚子市の東南東およそ330キロの海上にありまして、中心の気圧は980ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は30メートルとなっています。現在は北西に時速20キロで進んでおりますけれども、今後はだんだんと真北から東寄りに進路を変えていく見通しです。9日の午前3時には宮城県石巻市の東南東の海上に達しまして、その後午後には岩手県三陸の沖合に達する見通し、その後は温帯低気圧に変わりながらスピードを速めて北へ離れていく見通しです。この台風の周辺ではかなり波が高くなっておりますので、関東から北海道にかけての太平洋沿岸、これから明日にかけまして波の高い状況が続きます。また沿岸部ではこういった台風の強風域にも入りますので、平均で15メートルほど、瞬間的にはその倍の20メートルから30メートルほどの風が吹く可能性もありますので、海に近いところほど風に対する注意も必要となってきます。また北海道では台風の接近に伴いまして道東エリアの太平洋側を中心に雨の強まる恐れもありますので、この後9日から10日にかけまして雨の降り方に注意が必要ということになってきます。以上、台風5号に関する情報をお伝えいたしました。